湯切にアンパンマン。ロールパンダは2つの心を持っている。もぐもぐ変身系無理犬むくちゃん。メガネが似合うねミミ先生。卵の中が生まれたニャニー。砂漠の宝を持っている砂男。難しい迷路を作るメイロンロン。歯磨きは毎日しっかりできるかな。忍術でみんなを守る猫のニャンジャ。のんびり屋さんのあくび鳥。小さいけれど力持ちだよポッポちゃん。ルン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 壁ルンルン。泣いているけど嘘泣き名人コキンちゃん。満月を見たら変身ちびおおかみ。山を越え旅を続けるおむすびマン。一人二役正義の味方は楽じゃない。ラーメンはつるつるしこしこおいしいよ。おいしい晩はみんなで待っているよ。潮吹き海を泳ぐクジラのクータ。リズムに乗ってカレーを踊る白玉さん。あれ？本当？